セミが土の中で過ごす期間ってどれくらいだと思う？ヤドクガエルの鮮やかな色は強い毒を持つことの警告です。派手な見た目で敵に食べられないよう守っているんです。犬も眠っている間に夢を見ています。足をピクピク動かしたり寝言のように鳴くのはその証拠なんです。お待たせ。答えはセミ。土の中で数年間も過ごし、地上に出てからはわずか数週間で一生を終えるんです。気になった雑学はあった？コメントで教えてね。チャンネル登録よろしくね。